こんにちは。亀草ぽんです。ガガ。というわけで。さあ、終わりましたね。47都道府県路上ライブツアー。全箇所。終わりました。お疲れ様です。本当にありがとうございます。皆様のおかげでね、各都道府県もなんか思い出たっぷりで、あったかい気持ちにさせられたり、時には大寒波で、国歌の中歌ったり、暑いところで歌ったり、いろいろ思い出がありますが、最後ね、なんとかワンマンライブも成功して、一応ね、ここで一旦、カンって感じですけど、はい、どうでした、よし、47。いやもう、あ、やっぱあっという間っちゃ、そうやな、でもなんか1年間かかったけど、そうですね、回るのには、そうね、あっという間やったな、あっという間でしたね、思い出たっぷりですね、いや、思い出しか残ってないですね、やっぱしんどいことの方が、やっぱ後振り返ったとき、いいよね、そうですね、なんかずっと味する話ができるっすよ、まあ、俺が一番ストリートに胸張ってくるんじゃないか、いや、ほんまそうっすよ、ほんまにそうっす、ちょっと意味ちゃうけど、意味ちゃうけど、まあ、路上でね、一番やったなっていう感じで、まあ一つだけ言うのは、もう47都道府県路上ライブツアーは二度とやらん、移動するやな、移動するやな、マジでみんなあの動画でピンピンピンって見てるかもしれんけど、撮ってない時の方が多いからね、基本的にすごかったから、ね、なかなか大変でしたけど、まあでもね、楽しかったですよ。でまあワンマンも泣いてましたね、よし。もう見返したら、動画見返したら3秒で泣いてるやんだよ、そら早と思って泣いてたないつもね、あのメーデーチャレンジって言って路上ライブの時に誰か歌いますかって一番だけ歌ってもらうみたいなんですけど、ワンマンの時にね、みんなで大合唱してもらって、はい、ライト照らしてもらって、ね、今日もガクーいや、ほんまファイヤーみたいな完全サプライズで、うん、ほんまに知らんくて、ね、まあ、DVD も作ったりなんかしてるんで、来れなかった人もね、ぜひ見てほしいですよね、号泣よし、はい、まあ、やるかどうかまだ決まってないですよね、という感じで、さあどうするっていうところなんですけど、まあ動画が始まるときに47の一番初め、はい、決意表明動画みたいなね、しましたね、はい、今出てると思いますけど、まあそれで、まあ、チャンネル登録10万いかへんかったら解散みたいなね、で10万にいってません、全然惜しくもないっす全然惜しくもないしチャンネル登録活動みたいなのもそんなしてなかったしね、そうっすね、やけどまあ有言実行チャンネルなんで、あと10万にいかへんかったら解散ねみたいな、まあ、俺のキャンプ動画になるからって多分言ってたと思うんですけど、はい、キャンプ動画これからどんどんやっていきます、おめでとうございますまあヨッシンとはそのまま一緒に YouTube をやっていくって感じで、ドライブチューンとかもやっぱやりたいなっていう、だからドライブチューン、キャンプで、まあ今回あのラングラーの回とかやってるんですけど、まあ、車系とかそういうのをメインでやっていこうか、まあメインはキャンプの動画とか、まあキャンプ結構僕自身好きなのもあるし、結構キャンプの動画見ていただいてるっていうのがあるので、まあ、そういうのをちょっとどんどんやっていこうかなと、音楽活動はまあ変わらずバリバリやってるし、目指せ武道館は変わってないんで、やっていけたらいいなと思います。それで大丈夫ですか？だいぶもう僕は大丈夫です大丈夫、まあね、まあ、早速キャンプ動画も撮りましたし、キャンプはやっぱいいですね、キャンプいい、でもいろいろなんか話聞くと、うん、キャンプ以外にもなんかまだ多分出てない趣味が増えてると思う、趣味なんですよ、まあ、それもなんかおいおいこうもっと深くいっ、まあ、サタビルダーズ的な感じでね、あの人もやっぱメインはあれだ、バイクっすね、いやバイクあバイクじゃないですか、いや芸人さんやんか、あ、そう、あ、ごめんメインはバイクっすね失礼やんまあ俺もメインはやっぱ歌いと DJ なんで、まあ、それはありつつ、なんかオフを見せれたらいいなっていうのが、そう、生活みたいな、本郷奏太さんとかやってるじゃないですか、ポケモンやったりとか、本業役者やったりドライブチューンとかやったりするし、ちょくちょく情報とかを出したりとかすると思うので、YouTube これからもチェックしてもらえたらなと思います。以上ですか？以上です。はい。じゃあ、すごい夏っぽいところで、バイバイガーガー。